すみません。ちょっともう一回お願いします。はい、お願いします。はい、はい、OK です。大丈夫です。はい、はい、押してください。このようにして YouTube でアクセスを集める際にチャンネル全体で勝負をすることで簡単なビデオ、そして後発組であったとしても大量のアクセスを獲得することが可能になります。はい。